建构智慧的大学，开启智慧的你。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 CSU Create Smart You。自分の道を歩み出す。今日あなたはアイスマートですか？成功の道に通じる普遍かつ唯一の選択、青州科技大学。100年の人材を養成する出発点。教育は100年の体系です。小さな苗木が大樹に育つまでには長い時間をかけて根を張らせ、周到に考えして初めてたくましく成長していくのです。どの学生も一粒の種のように長い時間をかけてしっかり根を張らせ、学問や教えに浸して養成し、細心の注意を払って考えし、最後には知恵を見事に茂らせた大樹に成長し、いかなる困難や環境においても揺るぎだにしません。これもまた教育の使命と出発点であるのです。本学の校名の青州は四書五経大学の中の精神終身から取ったのであり、同時に自然に止まるを校訓としております。これは我々がずっと堅持してきた教育目標と価値です。我々はこうした目標を掲げて教育事業を起こし、大学を創立し、次世代を教育する無形の重責を肩に負っているのです。学校創立にあたった先輩諸氏は、さまざまな困難をものともせず一歩一歩茨の道を歩み、全国でも著名な高等学府青州科技大学を創立しました。またキャンパスの精神的指標は青州守護樹であり、大学の成長を見守り、自らも成長した大樹は日夜風雨を分かたず、依然として堂々とそそり立ち、大学創立の精神が終始一貫していることを象徴しています。大学が重視しているのは徳、知、体、軍、美、技の6育のバランスの取れた発展の教育方針であり、多くの学生を専門人材に育て上げることを期しています。種まき、教育の種をまく。本校創立の理念は教育の種子をまくをもって、教育奉仕観念を啓発ポイントとしています。学生になぜおよびいかにを教え導き、全方位の優秀な学生とならしめ、また学生に最良の学習環境を提供、学生をして専門知識を具備する科学技術者に育成し、またマクロ的視野を持つ文化人に、そして多元化、民主化、国際化社会に適応していく人物を育てております。教育の領域は多元的であるため、我々は大学創立以来、次々と学部や大学院を設け、教育の種を点と線と面をもって多元化方式でより多くの種子を受け入れ、教育の理念をして深く植え付けることを希望しております。関愛と寛容、大学全体の教育能力を拡大すると同時に、質と量の向上を重視し、効果的に学校の資源を整合するため、異なる学習資源と教師の資質をもって学生たちにより良質な学習環境を提供しております。本校の学生は大学院には博士課程と修士課程、学部には4年生および2年生があります。この他、終身逆流教育には夜間コースと休日コースがあり、多様な学習ルートにより各種の学習ニーズを十分に満たしております。目下本学には3つの学部があります。工学部、管理学部、
生活総医学部および4つのセンター、すなわち教養センター、教員育成センター、芸術センター、産業研究発展総合センターがあります。工学部、本校は創立以来理工科を大学の発展ポイントとしており、多年にわたり産業界に無数の優秀な専門の人材を提供してきました。目下7つの学科および6つの研究科があります。電子工学科、情報工学科、電気工学科、機械工学科、土木および空間情報学科、建築およびインテリア設計学科、工業工学および管理学科、電子工学研究科、情報工学研究科、電気工学研究科、工業工学および管理学研究科、建築工学研究科、機電工学研究科、修士課程、博士課程。管理学部、本学の管理学部の教育使命は実務面の整合環境の構築にあり、当学部の教え、研究、産学、サービスのエネルギーの向上を図っております。養成する学生が専門知識を要し、視野を開拓し、国際観を養い、一流の管理人材に成長することを期しています。目下4つの学科と3つの研究科、1つの学士学位課程および3つのセンターがあります。経営管理学科、国際ビジネス学科、金融管理学科、情報管理学科、経営管理研究科、金融管理研究科、情報管理研究科、創意産業経営学士学位課程、産業戦略発展センター、情報イノベーションサービスセンター、インターネットビジネス創業センター、生活総医学部。生活総医学部の教えの目標は、学生の生活総医の専門的素養の向上、実務訓練の強化にあり、産業の発展に接続し、産業の専門技術にマッチした人材を育てています。当学部には目下8つの学科と2つの研究科、1つのセンターがあります。レジャーとスポーツ管理学科、観光レジャー学科、飲食管理学科、応用外国語学科、化粧品とトレンドメイクアップ学科、幼児保育学科、
及び付属託児所。トレンド生活創意設計学科。デジタルマルチメディアデザイン学科。レジャーとスポーツ管理研究科。化粧品とトレンドメイクアップ研究科。レジャー産業イノベーションセンター。一般教養センター。一般教養の革新的理念はホリスティック教育です。その目的は学生が職業道徳、文化素養を備えると同時に人と自己、人と社会、および人と自然の関係を認識します。そして生命を尊重し、群衆を思いやり、サービス精神を培うのです。教員育成センター。教員育成センターの主な目標は、効果的に教育の人材を養成し、教学専門の能力を構築し、専門の教師を育成することにあります。芸術センター。芸術センターは学内の文芸活動の企画や実行を担当し、校内の芸術文化の息吹を向上させ、全校の教師と学生たちに知性と感性を磨き上げる雰囲気を与えています。センターの芸術科学技術修復科は芸術の修復保存専門の部門であり、芸術品保存修復の専業サービスと相談を提供しています。芸術品と所蔵者の間に信頼の橋を架けるとともに、これらの専門技術を歴史や文化にフィードバックすることを期待しています。産学研究開発総合センター。総合センターには工学研究科学技術センター、建設科学技術センター、電気科学技術センター、無線周波通信科学技術研究開発センター、スーパーマイクロマス研究科学技術センターがあります。これらのセンターは学内の教員をはじめ設備を整合し、良好なプラットフォームを提供し、産官学連携に従事しております。研究開発と技術移転をイノベーションとすると同時に、教学産業および学生の就職をより密に連携させ、長期にわたり本学の産学は格別な成績を上げており、企業からも高い評価を受け、各大学の模範となっております。収穫の喜び。清州科技大学において我々は完璧な学習環境の構築を期しており、引き続き実務教学の強化を図り、専門訓練と一般教養の双方を配慮し、業界に必要とされる人材を育成してまいります。また本学に対する数々の優良な評価は我々の教育理念の堅持と妥協を許さないことの表れであり、学生たちの学習の原動力を促しています。長期経営のもと、学校運営で特に優れた成果は以下の通りです。文部省からの評価成績が上位に列せられる。卓越教学プログラムにより最高額の補助金を獲得。産学連携の実りある成果は群を抜いている。文芸環境は特に優れており、美学修養を重視、人間性を重視し、品格を重視し、友禅キャンパスの模範の栄誉を獲得。また国際コンペで無数の賞を獲得し、国と本校のために誉れを競っています。ドイツ、ポーランド、ウクライナでの各発明展やワールドカップコンピューター応用コンペ、および本学学生である許淑丈さんが2012年オリンピックで銀メダルを獲得するなど、輝く成績を収めております。自分の道を歩み出す。今日あなたはアイスマートですか？知識を求める旅、前方には多くの道が待っています。だからこそ知識の果実のうまみを感じることができるのです。
青洲科技大学ではあなたに新思考新実務の考えを学び、自主的思考多様的学習のルートを提供し、総合教学の目標を構築活性化し、イノベーションの思考を啓発します。なぜならイノベーションは学習に向かわせる動力、イノベーションは卓越に向かわせる動力であるからです。過去を振り返ってみると、青洲はすでに自己の道を歩み始めています。あなたも自分の道を歩みたいと思いませんか？選択は一生を変えうるものであり、人生の重要な変化に直面したときは異なる道が現れるものです。しかしここは唯一変わることのない、絶対に後悔しない道です。青洲科技大学。